失礼します。はじめまして。あ、はい、あのローランドのあの YouTube 密着させていただきます、ソンと申します。あ、どうもです、よろしくお願いします。はい、そうです。ここで待ってるんですか、彼を。はい、なんかここでって言われたんですけど。ああ、マフィルマのね、こんな感じでどういう形で来るのかちょっと分かんないんですよ。なるほど。歩いては来ないですよね。あ、まあね、その部屋着がね、同じ T シャツっていう感じは思ってますけど、はい、なんかこれですか。これですか、いいんですか。乗っていいんですか。あ、そうなんですか。はい、ボロボさんはいらっしゃらないですか。いらっしゃらないです。はい、そっか、そうですよね。あ、葵さんだけ。そうです。ああ、わかります。なるほど。そう、本当ですよね。緊張する。これはローランドさんの車なんですか。そうですね、ですよね。はい、何台かあるんですよ。うーん、はい、素敵。葵さんはローランドさんに会うのは初めてなんですか。初めてですね。初めてです。あ、なんか知ってはいるんですか。もちろんです。まあ、中国に行き来してて、あんまりこう日本テレビこう見てなかった中でも、なんかたまたま深夜番組とかつけるといるなみたいな感じでした。 あとなんかね、SNS とかでねバズってたりとかするので、それで、あ、なんかすごい名言すごいなみたいな感じで思っていました。バズってることしか見てなかったので、ああいう言葉ばっかりしか言わない人っていう感覚、ね、そんなわけないじゃないですけどね。あ、本当そうですね。今日はすごい失礼なんですけど、すごいこう バッチリ化粧っていうんですか。はい、もうちょっとバッチリ仕上げてきました。なんかこう並んだ時に、なんかラフだったらなんかもう負けちゃうかもしれないと思って、あ、はい、なんかちょっと強めに作ってきました。負けないぞっていう気持ち。勝とうと思うとかそういうことじゃないですけど、勝負じゃないですけど、なんかこう釣り合うようにと思って。いつぶりなんですか、このこういうドレスは。いつぶりだろう。出産してからは初めてですかね。ああ、なるほどなるほど、はい、確かに。あ、お子さんいらっしゃるんですもんね。そうです、去年双子の男の子を産みまして、はい、とか2年ぐらい、丸2年。そう、近いんですよ。価格帯も一緒ぐらいで、内装もあった結構だ。そっちに全部流れちゃって、よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうぞ。あ、こちらです。ありがとうございます、はい、どうぞお座りください。ありがとうございます。すいません、ね、いきなり呼び出してしまって。本当です。自己紹介をさせてください。はい、ローランドと申します。お座りです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。知ることができて、で僕、はい、結構共感することがありました。やっぱ多くて素敵な方だなっていうのを話したかったんですよ。私本当に緊張しちゃう。ちょっとこれ置いてもいいですか。あ、なんか飲まれますか。アルコールは飲まれないですよ。お酒好きですか。そうです、お酒は大好きなんですけど。お子さんもね、いらっしゃい。迎えに行かなきゃいけないので、これかな。そうなんだ、はい、なんかノンアルでおすすめの。もちろん、はい、バーでしか飲んでない。バーでしか、はい、お作りします。じゃあ、葵さんっぽいカクテル。はい、もちろんです、はい、今日ハーブティーをベースに、あとパイナップルとスパイスを1日つけておいて、その後牛乳でホエーといっぱい好きで、なんかわかんなくなっちゃったぞ。もう一回、ハーブティー、ハーブティーがベース、牛乳しか入ってこなかった。牛乳しか入ってこなかった。なんて言いました。ハーブティーと牛乳しか入ってこなかった。あとパイナップルとスパイス。
圭介さんっていうあのバーテンダーです。僕ここ行きつけなんですけど、僕もめっちゃあの葵さんに入るの楽しみして話してたんですけど、一番楽しみしてました。ちょっと若干ちょっと手が震えてたんですけど。大丈夫、こぼさないように。こぼさないように。素敵。ノンアルなんだこれ、すごい。このお酒入ってない。なにこれ、なに何これ、これちょっとフレ香りのフレーバーがついてて可愛い、いいですね。何の香りなのか、じゃあちょっと当てよう。そうですね、じゃあもう一回ちょっと双子ちゃん、双子ちゃん、はい、可愛い、双子さんって聞いたんで、ちょっと僕も双子なんで、僕も双子してください。何ですかその極端なレディーファーストは。いやいやいや、ちょっとハート型になって、あーいいですね、可愛い、すごい、はい、これそのままね、ゆっくり口に、はい、近づけていってもらって、はい、ここでパンってなるじゃない。そうです、そうです。と香りが香り汚れないよね、当てるの得意なんで。香りで当てるの得意なんで、乾杯したら割れちゃうから、じゃあちょっとアイコンタクトで、はい、はい、え、怖い、なんか割れるのが。レモンでしょ。あー、すごーい、はい、シトラスの香り、いい匂い、柑橘系の。どうですか、おいしい、お酒入りで飲みたいね。ちょっと子供さんが大きくなったらまたね。まあそのホストっていうのも結構そのアンダーグラウンドなイメージだったりとか、うん、結構露骨に、あ、今職業差別だなとか、うん、まあ、もう慣れたんであんま気にしないんですけど、結構あったんですよ。でまあその AV 業界っていうのもまあちょっと特殊な業界ではあるじゃないですか、はい、ホストと同様に、うん、こう対面では正直あんまないんですよ、うん、でもやっぱこう SNS とかでやっぱこう目にすることは多くて、やっぱでもそういうのはもう本当にトイレの落書きと思って、あ、そうなんだ、うん、なんかこう気にしないようにしようっていうところからでも始めましたから、うん、まあ、今はもう徐々になくなってきて一、まあ、人間として見てくれるんですけど、うんうんうん、やっぱテレビでこうホストとして呼ばれると、うん、やっぱ結構色物に扱われて、うん、なんかそのいじられ方もなんかちょっと邪険に扱われてるなみたいなのがあったんで、なんかそのテレビとかも出られてたじゃないですか、うん、そういうのも感じたこともなかったですか。まあじゃあ自分がそれほどなんかこうトークがうまいかとか言うとそうでもないしみたいになると、あ、こういう色物でそういう立ち位置なんだなっていう気持ちでなんかこう整理したみたいなことはありましたけどね。大人だな。俺それ嫌すぎて、やっぱこう一演者として認めさせたいっていうのがあったんですよ、うん、この本の中でもなんかたかが AV 女優なんてもう思わせたくないみたいな描写があったじゃないですか、はい、僕も今でも思ってるんですけど、僕ホスト業界すごい大好きで、やっぱ自分を変えてくれた業界なんで、ちょっと市民権を上げたいなっていうのはあるんですよ、うん、でその時にもう僕が業界変えるんだったらもうどんな制度改革とかよりももう一人のスターだと思って走り続けてきて、うん、なんですか、大人になりきれなくて、うん、っていうところがあったんですけど、でもなんか実際AV 業界でこうテレビにこう出て市民権得たのって一番最初じゃないですか。そうですかね、なんかそんな気が僕はするんですけど、はい、業界変えたなとか、ちょっと自分がいて変わったなみたいな実感とかありますか。あ、でも変わったなっていう実感はでもありますかね、うん、なんか飯島愛さんっていう方はいましたけど、うん、まあ、彼女はちょっと また特殊 で、その後は絶対自分がパイオニアになりたいっていう気持ちで、まあ、走ってきたのはそうなんですけど、うん、でもやっぱそうですね、なんか変えてこれたのかなって振り返ると分かんなくなります。分かんなくなる。分かんなくなります。じゃあその業界自体はじゃあ今でも好きですか。その僕ホストはやっぱどんだけ叩かれて、例えばもう、うんうん、コロナの時って本当ちょっと嫌になるぐらいもう夜の街がとか結構悪者にされたじゃないですか。こうすごかったんですよ。なんでこう辞めさせねえんだとか、ホスト業界のもう出ようとかって言われちゃってるぐらいだったら、もう業界に訴えかけてお前が辞めさせろよとかぐらいまで言われて、なんか、あ、ホストって本当こんなに嫌いなんだとか、まあ、もう言われすぎるとなんか悪いのかなって思ってきちゃうじゃないですか、人間って。だからちょっと自分の中でホストが揺らいだ時期もあったんですけど、でもやっぱ結果的に見たらやっぱり自分を変えてくれた業界で、まあ、そういう、まあ、いろんな悪い側面があるのも知った上で、でもやっぱ好きなんですね。まあ、でもその自分まあもすごく舐められたくないと思ってたし、そこに関わる全てのスタッフさんたちもちゃんとプライドを持ってやってるし、そこを絶対舐められたくないと思って、自分が有名になればみんな上がってるとは思ってました。でもなんかこう、まあ、振り返った時にやっぱ体を使う仕事だし、じゃあ自分がそこの
ところに戻って第一線でもう一回やるかっていうとまた違うなとは思うので、なんか嫌いな場所ではないですけど、戻る場所でもまたちょっと違うのかなって思ったりとかはしてます。どの業界でも、まあまあ、ちょっと世間からこう後ろめたさんの目で見られているような業界の人はみんなにまずもう悔しかった一番取れと、横綱で朝青龍さんっていたじゃないですか、はい、で僕彼とお会いするときに、まあ、僕スポーツ好きなんですごい、あの僕が会っていいのかなみたいなちょっと後ろめたさあったんですよ。やっぱホストだしアンダーグラウンドな世界だしって。でもそれ彼に会ったときに彼が、僕は例えばそれがホストでも僕が一番になった人は何か学ぶべきものがあると思って僕は尊敬するんだと。だからなんかそういうどの業界でも一番になったら市民権を もらえるし、人としてしっかりこう立場をもらえるから一番を目指せと、そういうメッセージをね伝えられたらまあいいかなと思いますね。旦那様との慣れ初め、慣れ初めね、はい、なんだろうな、まあ、元々お仕事一緒にしててっていう、なんかこう顔見知りの人だったんですけど、まあ、絶対なかったんですよ。次付き合う人は結婚しよう、結婚したいって思ってたのですっごい選んでたんですよ。でその中でもお金持ちの人がいいとか、なんかまず身長高い人がいいとか、まあ、そういういろんなこう自分のタイプみたいなのを書き出してるぐらいこうあったんですけど、あったんですけど、じゃあ葵さんのお金持ってるどれぐらい範囲から言うんですか。まあ、普通家持てるとか、いやー、まあまあ、経済も大事ですもんね。そう、確かにね、そういうぐらい、うん、まあ、別に一括で買うとかそういうことじゃないですまあでもなんかもうそういうのがあって、うん、でもそこには一切当てはまってる人じゃなかったんですよ。ああ、今の旦那さんが。そうだから、その恋はあったんですけど、うん、ないないないみたいな感じだったんですよ。へえ。もうないんで、次付き合いたい人、結婚したいと思ってるからないんでみたいなこと言ってたんですよ。まあ、いろんな人、まあ、こう出会いとかあってこう見てた中で、あ、私お金持ちの人と絶対無理だわってなったんですよ。え、なんで。絶対浮気するあなるほどね。絶対に浮気するし、子供生まれたらワンオペン絶対なるし、とか、あのお金持ってる人ってやっぱ忙しいから、忙しいからお金持ってるんですよ。確かに、働いてる人、働いてるからだから、あ、絶対ないやって思った時に、その中間を取らなきゃって思ってたんですよ、ね、あなるほど。働いてない人も嫌なんで、みたいな感じで、まあ、とにかくお金を持ってる人は絶対ないなみたいな感じの時、思い出した時に、まあ、隣にいた人っていう感じです。あ、そうなんだなるほどね。このお酒でペロペロに良くなったんですけど、それの解放をしてくれた時に、こんな姿を見ても可愛いって言ってくれる人だったっていうだけですでもそれでも大事だな本当に。でも本当リバースとかですっごい汚い姿とか、本当やっぱ酔っ払うと目とかこう座るじゃないですか。そうやってもね、本当化粧も取ってすっぴんねみたいなところでも可愛いねって言ってくれるんだこの人って思った時に、あ、この人だってなっちゃったあ出産した時に、はい、バッシングですか。バッシングすごかったですよ。なんかこうそれまで、まあ、結婚とかはもう祝福がすごく多かったんですけど、やっぱ妊娠発表の時にめちゃくちゃバッシングありましたね。かわいそうって子供がみたいなのがすごいありました。びっくりするぐらい。でももちろんやっぱそれはそれでやっぱ一部なんですよ。もっとあのおめでとうって言ってくれる人の方がいっぱいいますけど、やっぱりこうバッシングの感じで言うと多かったなっていう感じはありました。それをまあじゃあ実際に耳にしたりとか目にした時に、葵さん自身はどうい う, こうリアクションだったりとか、こういうスタンスでいようとかっていうのありました。まあでも、まあ、子供がかわいそうっていうのは、まあ、子供が決めることだから、その幸せっていうものって、だから、まあ、まあ世間一般がそうやって思うのはしょうがないよねっていう気持ちではなんとなくこう分かるから、まあそう言うよねみんなはみたいな感じの、ちょっとなんか傍観してる感じではありましたけど、でもやっぱこう成長した時に、お母さんのエブを見たみたいな時になった時はどうしようかなとは思ってます。やっぱりそれは逃れられないところだと思うので、まあ、パソコンでねすぐ見れるものだったりとかするじゃないですか。まあ、そのあれでいじめられたりとかしたらどうしようかなとかはやっぱでも考えますけどね。
なんで最初結構炎上したんですよ。すごいだるそうに撮影してるよねとか、バカにしてんじゃないのかみたいな、うん、でもこれまあもしかしたらカットの内容かもしれないですけど